なかなか釣れんね。奥にちょっとかな。うん。朝がちょっと釣りすぎたかな。いや、針を変えたくんだったね。ああ、そう。編集にはどうにかなる。ちょっと待ってください。どこら辺にあるかは全然わからん。フグ。
うん